葉が邪魔。出しとこう。いいね。あ、変わった。動きが間違えたんじゃない？変わった。あ、変わった。変わった瞬間撮ったね。うん。光線香。すげえ。疲れたんだろうな。ほらこんな違うとこ来た。うわ。くしゃみした。取れた？うん、取れた。あ、また8の字始まった。うん。餅の始まった。うん。ぶつかるよ。すごい。これね、タレがこの3つとあと1個あったんだけど行方不明。これだこれ。でこれとこれは同じ。この4つは同じやつ。マトン。だし醤油の自販機を買って24時間売ってます。お、本当に売っていい。本当だ。あ、入ってる。700円。